奪うつもりならお前を処刑する。さあ始めようか。風向きで来い。のんきに待ってやる必要はない。穴じゃ済まねえ。真っ二つだ。いや、海の目標になる。狙いは悪くはない。調子に乗るな。俺の名前で怪我するぞ。そりゃのんきに待ってやる必要はない。調子に乗るな。やる。穴じゃ済まねえ。真っ二つだ。貴様の頭が狙いは悪くはない。そりゃ調子に乗るな。狙いは悪くはない。なんじゃ今のは納得いく。のんきに待ってやる必要はない。おでんに通りおでんまずはこっちの頭を先に潰してもらおうか。鬼切れ。これでどうだ。少しはやる。三頭鬼切れ。来い。行くしかねえだろ。三頭鬼切れ。たぎるしかねえな。俺には時間がない。今のは何する。やめときな。鬼切れ。鬼切れになればよし。ここはこの絶対にじゃないわ。どこに行けんの。楽しい時間はすぐに終わってしまう。